まあワーム食うけど、やっぱこの釣り方やっていかないとこんだけ数は出せないだろうね。ワームが良くても。OK。ちょっと若干釣りも分かってきたよ。ここでのOK。大丈夫。みたいにこういうライトラインでガシガシ魚釣ってると、こうやって途中で傷がついてると途中で切れちゃうんで、ラインチェックはすごいまめにしないといけないですね。やばい。ちょっと場所を変えながら釣り方がいいのか。これも出そうだね。そんなの切れた。マジか手前でいきなり近いところで出たけどパツンと切れちゃったね。ショッキング。調子こいて釣りまくった結果、ごめんなさい魚さん。だと P はショックが吸収しきれないから、ちょっとリーダー長めに取った方がいいかもしれないね。もうちょっとだんだん短くなってきて衝撃を吸収できないようになってきた。どうしようかな。さっきかけた魚。よし。さあリーダーも組み直して釣り再開。ちょっとちゃんと同じジグレープはもうなくなっちゃったけど、似たような重量で。すげえ手前で食っていたからね、さっき。びっくりした。こんな足元で食うの？ちょっと早めのこう巻きというかね、ストップアンドゴーみたいな感じだね。リーリングの強弱でたらドワンというかね、まああと来た。よし、また同じようなパターンだね。こいつサイズの割にそんなに引かないけど、おとなしくしてこれしかないからドロドロになると嫌だ。よし、
よし、はいはい。まあここまで来るとなんかもう返しなんかない方がいいね。こんな感じ出るんですよね。やばい。ちょっと新たな境地。釣りはスピーディーでかつ魚は出るというのが求めたパターンです。惜しくった。岩の真裏としたらいいかね。ちょっと小さい。マジか、残念。君テールが切れてるじゃないか。マジか、これ釣れんのかな、なくても。ワームねえぞ、あれ。マジか、すげえショックだ。だけど、ワームのテールがちょっと切れちゃいましたが、これ同じように釣って釣れるもんか。まあ、これも検証ということで、やってみよう。釣れそうな、釣れなさそうな、なんか微妙な感じの動きになる。やっぱテールがなくなるだけ全然違うね、ものが。ちょっと待って、これちょっと釣れないパターンはもしかして。まあでもなんかちょっとワインドチックな動きにはなってる。左右のダートよりはなんか布っぽく使う感じかな。ちょっとやだな、やだなこれ。ワームないよもう。あとちっちゃいやつしかないから。リアクションダートベイトみたいな。聞こえはいいけどどうなの。気がする。全然距離ビヨンと広げて溶かして、結構溶かしてから接着パチッ。そして周りも溶かして接着。どうだ。なんとか使い物にはなるかもしれない。数匹分くらい。
匹2匹出したいね。バッテリーが切れちゃうから。追ってたね、一瞬キラッと。キラッと反転する。もうダメか、手前までして小さいスモールマウス、ほんとちっちゃい。お、来た。出た。今目の前までうっかり行ったよ。ちょっと早めのアクションの方がリアクション気味に食わせられるんだね。そうか。反転してもうダメか。ただ巻き出るかな。普通にただ巻き出ない。ワーム印ちょっとこれなかなか痛いからこっち側サイズちっちゃいけどこういうとこいるからね。
がついてくる。先に進むか。ちょっとゴミが増えてる。よし、ここ前回ここだね。ここで出ましたが、今回何にも当たりないね。あ、来た。あー、ちっちゃいだね。ちっちゃいね。これワームズレタ。よし、じゃあここで1本出すよ。ちょうどあの場所やね。ここちょっとボトムまで沈めて、トントントン、トントントン。よし、食った。ダメだ。慣れた。よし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 。危ねえ危ねえ、そっち行くか。まあ普通。よしよし。ちょっと逆付け、逆セットでなんとかごまかして釣れるかな。これまあいいや、ちょっとなんかずんぐりむっくりだけどなんでもあるっしょ。沈める。うまく食ったな。食ったけどゴミが。ちょっとレンジをやっぱ下げないと食わないのかな。食った。よし。お、ちょっとサイズいい。サイズいいよ。うわ、やべえやべえ。これちょっとでかい。これはでかいぞ。これはでかいぞ。これはちょっと思ったよりでかい。
ちゃう？そっち入っちゃう？やべやべ。あ、今50はいかないけど40はダメかもしれない。千載一遇のチャンス。おっしゃ、取ったー、イエーイいいね、これ南北やから。まあでも全然40以上余裕であるよね。50はいかないけど4いくつやろね。ちょっとスモールじゃいいサイズだね。 OK。
しかない。スティールハントのねこのワーム、これちょっと使っていってみましょう。ちょっとサイズ感とねボリューム感はこれが一番ベストっぽいんで、最後のサイズアップできたんで、とりあえず今日の目標達成。だけどこういうとこにいるんだね。あれなんかね、今は魚かちょっと怪しいな、超怪しいな。ちょっと数年流行り気系でさせてみる。なんか数年ちょっと怪しい動きがあったような気が。ちょっとフィーリングで数年意識してるのかもしれない。これちょっと速いっていうのもあるかもしれない。もう10億あるの面白い。ここサイズいいね、なんかね。なんか怪しいな今の。ちょっと後ろがついてきてたっぽいね、魚。あ、ついてるついてる。いるね。いるね。多分ついてるね、これね。ということは、ちょい動かし方工夫して食わせられるか。あ、いるね。これ食うよ。後ろについてくる。超気配濃厚。やべえ、ちょっとまずか。ちょっともうちょっと立ち位置弱い時だかもしれない。もしかしてズーママさん？なんかついてるね。ついてくるね。気になるね。でも食わないね。ちょっと早い動きでリアクション気味に。
レンジを変化させて、そこでもやっぱりなんかまだ魚の反応っていうのがあるね。小さく、ボトムワークみたいな感じ。今日なんかちょっとリアクション系の釣りがいい感じなんで、それを意識してちょっとやってます。よし、食った。よし、やっぱりそうだね、釣り方、誘い方で全然魚は出たり出なかったり、まあやっぱりスモールは若干リアクション気味の釣りですね。なんかそういうアクション要素を織り交ぜていった方が川のスモールはいい感じで、クーマーとちょっとスイッチのリアクションでスイッチ入れるのを作りながら、バリシット。やっぱ釣り方1個で全然違うもんな。ちょっと沈めてトン。
食してたのか、ここから手前、この辺、これだ、食ってくれないか。いやー、虫食ってる感じなのかな、あの感じは。スモールも虫を食べるからね、脳進化とかそういうのはないですね。あとは立ち位置だよね。こういうアップ系競争じゃなくてダウンっぽいので、ちょっと自由感もうまくドリフトさせてあげれば食ってくれそう。このエリアワーム&ジュエットでしくった。30センチ今日くらいかな。30以上ありそう。よいしょ。後ろに回ったか。なんかそんなとこ行く？そんなとこ入んないよ。めっちゃカバーの入ってる。いや、切れんなよ。嫌な音してんなよね。うわ、もうすれてる。サイズいいかもしれない。40近くあるかもしれない。危ねえ。ライン切れるからやっぱ。まあいいサイズ。40くらいあるね。釣り方のパターンが若干見えてきた感じ。
べえ、ちょっと岩がある勘弁して。ちょっとサイズアップはいいんだけど、ちょっとさっきラインダメージ入っていったら気をつけないと。やっぱちょっと水深があるところだね。サイズのいいのもやっぱりそんなところに入ってきてる感じがしますね。やべえ、そっち行くなよ。足に入らないね。よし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 。分かった分かった。ランディングされたまま楽だよな。ちょっと小さいね。まあ30ちょいちょいちょっと帰るか。いやー、完全にクランクもっと釣れると思ったんだよ。意外とダメだった。あともうちょっと高滑走がそれを見てって感じだね。いや、なんか近道だから嫌だなって思う。嫌だけどしょうがないな。確かに。ナマズが隠れてそうな場所がね、ここね。